さて今度の試合はジュニアウェルター級の一戦です。96年の1月19日ルンピニスタジアムで行われました一戦、早速ご覧をいただいてまいりましょう。赤コーナーがセンティアンノーイソールンロートです。そして青コーナーがジョンサラン・フェーデック、この選手がジョンサラン・フェーデックです。敬虔な祈りを捧げておりますワイクーです。同時に悪霊払いの儀式ということでもありますこのワイクー。終了しますと早速第1ラウンド開始となります。ラウンド1第1ラウンドスタートいたしました。赤コーナーがセンティアンノーイソールンロードです。1966年8月16日生まれ、年齢は96年当時で30歳でした。タイの中部パトムタニー県の出身です。身長173センチ、体重は140パウンドです。これまでの戦歴は195戦をこなしております。得意技は左からの蹴り、そして左からのパンチということです。赤コーナーのセンティアンノーイです。ラウンド2、一方青コーナーがジョンサナン・フェーデック。1975年7月24日生まれ、年齢は96年当時で21歳でした。タイの東北部チャイアプーム県の出身。身長173センチ、体重は132パウンドです。これまでの戦歴は155戦をこなしております。得意技は首相撲、そして膝蹴りが得意という青コーナーのジョンサナン・フェーデックであります。さあそのジョンサナン・フェーデック、センティアンノーイを相手にどういった攻防を展開するのか。第2ラウンドが終了、この後は第3ラウンドです。ラウンド3、赤コーナーのセンティアンノーイなんですが、前回登場しました時はパイローとウォーワラーポンを判定で破っています。元ラジャダムナンジュニアライト級チャンピオン、そして元ルンピニーのライト級のチャンピオンでした。そして青コーナーのジョンサランでありますけれども、前回登場しました時はサッグモンコン失中チョークに4ラウンド膝の顔面を食らって KO 負けとなりました。さあ今日は一体どういった試合を見せるのか。右からの肘を見せてまいりましたジョンサランです。元フェザー級のチャンピオン、そして元ライト級のチャンピオンでもありましたジョンサランです。現在は引退しまして、アメリカにある、フェーデックジムのトレーナーをしているということです。フェーデックジムのジョンサラン、そしてソールンロードジムのセンティアンノーイということです。確かセンティアンノーイというのは小さいろうそくの光という意味があったかと思われます。赤コーナーのセンティアンノーイソールンロードであります。上段を攻めようかなと思いきや、今度は足を払ってまいりました青のジョンサランです。綺麗に右からの足伸びてまいりました。しかしはそれはポイントとはなっておりません。もう一つのフェイントでしょうね。なるほど、先ほどの右の上段回し組みしながら、はい、左のアッパーを狙ってた。顎を引いて、しかしこの相手に右の足をキャッチされて、相手が下ろすその 0. 何秒でその左の蹴りを放つ、これは藤原さん見事ですね、はい、なかなかの練習してもできるもんじゃないですからね。右を出し、いいですね、この先手 の, この、はい、右のこの緑の攻撃は、なおかつこの短波じゃなくてこの連続するところがまたいいところですよね。これはそうですね、何かもう実況せずにじっと画面の方を握ってしまうんですが、さあ青コーナーのジョンサナンはどうか。そしてセンティアンノーイ、うまくそのジョンサナンから伸びてくる足をしっかりとキャッチ、ミドルキックを放つ。少しここは相手を押し込んで下げようという体勢を見せましたのが青のジョンサランです。赤のセンティアンノーイ、ここは前へ出ようという体勢、捕まえて、ここは捕まえようという体勢です。捉えてくるか。しかし膝蹴りが得意な方はどちらかと言いますと青のジョンサランの方です。センティアンノーイがここは捉えます。この藤原さん、相手が首相撲が得意として、ね、なぜ取りに行くんですかね。相手がこの出ようとすると、だから自分が体が逆に半身になって、相手のこの首を捕まえますので、膝蹴りが非常にやりやすくなる状態なんですよ。なるほど、はい、なおかつこの先端の場合これサウスポーなんで、右でこう持ってきた瞬間にも、手にも首を巻きついてますんで、はい、これですね、はいはい、これはなり非常にやりやすいんですよ、相手がオーソドックスだけにやりやすいんですよ。なるほど、はい、
それととにかく藤原さん、ジョン・サランのこの蹴り技うまく伸びてきますね、はい、非常にこのなんていうか柔らかいだけだって非常に伸びがありますよね。そうですね、はい、第3ラウンド終了しました。ラウンド4さあ第3ラウンドは藤原さんのスコアカードは5対5のイーブンです。これよりは後半のラウンドです。第4ラウンド、センティアンノーイが赤、そしてジョン・サランが青です。早くもジョン・サランが右手を掲げておりますけれども、センティアンノーイの方が少し遅れてリングの中央に進んでまいりました。綺麗にこの命中はしておりませんけれども、ジョン・サランの右の足伸びてまいります。このジョン・サランの右のハイキック、これはどうですか。こう右の左のこめかみはまだそれは完全に洗ってませんからは、はい、ダメージは全くありませんね、まあ、それにしましても、あの蹴り技がもしセンティアンノーイの左右のこめかみのあたりの部分取られたら、これはもう一発で決まってしまうかもしれませんね。それとただその前にこの出てきているこの勢いのある蹴りじゃないんで、その場でこう状態で振ってる蹴りなんで、まあ瞬間的なものがどんだけの強さを表しているか分かりませんが、やはりこの先端に見てドーンとこう前に出た蹴りというものはやっぱり強い相手のダメージを与える蹴りになりますんで、確かにジョン・サランの蹴りは瞬間的なものなんで、気絶することはあの角度で決まってくると思うんですよ。ああ、なるほど。そしてここは首相撲に来るのかセンティアンノーイです。センティアンノーイには縦肘があります。出てきましたね。早くも見せてまいりました、はい、過去この番組でセンティアンノーイの試合をいくつかご覧をいただきましたが、その時も強烈な特に左からの縦肘を見せてまいりますセンティアンノーイです。そろそろそれを見せてくる、やっぱり見せてくるセンティアンノーイです。赤コーナーのセンティアンノーイ接近戦になって、おそらくこの膝の顔面か、ミドルキック渾身の力を込めて、やはりガードが空いたところ隙をついて、その部分にこじ開けて入ってまいりますセンティアンノーイです。おそらくもう 2,3 発は出るかと思われます。ご注目ください、どういったタイミングで出てくるのかセンティアンノーイ。来ましたねこれは。はい、今出ました。ちょうど左からの肘でもって相手のこれ鼻のあたり狙ってますね。さあ今度はどのあたりを狙うか。縦ですから、もうどこでもやもう結局聞きます、ね、顎を狙ってもそのまま外れたとしても顔面、鼻とか目に行っちゃいますんでね、横の肘に比べたら縦の方が怖い部分なんですよね。なるほど。その角度タイミングのっちゃその顎が当たれば一発でいっちゃいますからねこれは。さあそしてここはジョン・サランは首相撲に挑んでくるが、しかしこれは接近戦になりますとセンティアンノーイの縦肘出てきますが、第4ラウンドが終了しました。ラウンド5よく今は引退をしまして芸能界などに行ったと言われておりますサーマートが縦肘を使ってきたんですが、まあ、そのサーマート同様に強烈な肘を見せてまいります、縦肘を見せてまいります赤のセンティアンノーイです。ラストラウンドラカンになってスタートいたしました。先ほどの第4ラウンド、放送席藤原俊夫さんのスコアカード5対 4.5 で赤のセンティアンノーイが取っています。リングの中央レフリーが呼び込みましてラストラウンドファイトをかけました。日本のレフリーはファイトという言葉を使いますが、タイではチョークという言葉を使います。ロープにはパンチを出しながら今度はガードをこじ開けてこようという体勢、しかし見ておりましたセンティアンノーイです。相手にパンチを打たせておいて相手がひるんだ隙に左からの蹴り技を打ち込んでまいります赤のセンティアンノーイ。今度はどうか、ご覧のようにやはり左から打ち込んでくるセンティアンノーイ。この辺りはやはり、まあ、これぞまさしくムエタイの妙技とお伝えをしておきましょう。赤のセンティアンノーイです。これはどうやらパンチでもって倒しに行こうというんでしょうか。やっぱり顔面のガードは固いですよね。固いですね。もうこの辺に来ますとこのジョン・サランの手の内はもう知ってるような、もう倒すにはもうパンチしかないと思ってますんで、もう、はい、まあ、パンチを最大限にこのダメージを少なくする、はい、もう完全なこの防御ですからね、はい、ジョン・サランは
首相撲と膝蹴りが得意なんですが、それをどうやらスイッチしました、戦法変えました。ジョン・サランです。ラストラウンド、そうですね、はい、もうパンチ一辺倒ですからね、これは、はい。まあ、しかし先ほど藤原さんがおっしゃったようにセンティアンノイのガードこれ硬いですから、これはもう同時ですね、やはりパンチから肘打ちに今ジョン・サラン切り替えましたね。パンチ5発10発打ちながら肘打ち持ってくる、はい、その肘打ちが来た瞬間にセンティアンノイの体がスーッとサイドステップして逃げると、やはり冷静でなければダメですね。心熱くても頭はやっぱり冷静にならなければやっぱりこの激しい格闘技ですからね、はい。藤原さん、そのあたりは現役当時いかがでした？いや、私は全然ダメでしたね。すぐ熱くなる方ですからね。そうですか。まあ、その藤原さんはこのムエタイの選手をことごとく列破してまいりました。今日はマイクロフォンサイドじっとこのセンティアンノイとジョン・サランの両者の対戦を見つめておりますけれども、スコアカードはこの第5ラウンドどういうふうにつくのか、そのスコアカードのつく前に KO あるいは TKO で決まってしまうんでしょうか。センティアンノイとジョン・サランの一戦、レフリーがチョークをかけてくる。その声と同時に両選手が進んでまいりました、リングの中央から。ここはセンティアンノイが左からパンチを出しますが、もう残り試合時間はあとわずかとなりました。10秒切っています。おそらく判定になるでしょう。試合終了です。さて藤原さんのスコアカードはどうでしょうか？5対5のイーブンです。はい、さあ判定になりましたが、勝者となるのは赤のセンティアンノイか青のジョン・サランか。赤のセンティアンノイが青のジョン・サランを破りました。それでは藤原さん、振り返ってください。はい、全体的に見まして4ラウンドを除きまして、お互いの後攻防は一進一退だったんですが、はい、この4ラウンドですね、もう接近戦においてのこの肘打ちの応酬、パンチの応酬、はい、膝の応酬と、もう一方的にこのセンティアンノイのうまさが、はい、強さが目立った試合だと、はい、もうそれに対しても防戦一方のこのジョン・サラン、はい、もう少しこの相手の自分が得意なんだけど、その得意なもので逆に相手にやられてしまったと、はい、いうところなんで、もう少しこういうところの場合は相手が相手だけに、やはりこの辺のこの前蹴りを使って、前蹴りを使って少し自分が冷静になってから戦ってほしかったなって感じがします。なるほど、はい、とにかく4ラウンドの最中強烈な縦肘が見られましたセンティアンノイ。判定でジョン・サランを破った一戦をお伝えしてまいりました。